しくね、みんな。ハルバネさん、語り部って何をするお仕事なんですか？歌って踊りながらお話をするっていうお仕事よ。暦お話大好き。太郎もお話大好きなんです。シャナ王さんはどうですか？フィクションストーリーをエンジョイするのは結構好きだ。じゃあ最近聞いた面白いお話をしてあげる。昔々あるところに若武者さんがおりました。若武者？若武者さんは自分のお兄さんに認められるため頑張っていました。偉いんだね。若武者さんは生まれたばかりのお父さんととってもシャイな馬の弓使いさんを家来にして冒険の旅に出たのです。王さん、面白かったね、チャナオ兄に。確かに面白かったよ。傍から見るとこんな感じなのか俺たちって。どうかしら、このお話は。どうかしらって、ハルバネ殿、この話をどこで聞いたんだ？いろんな島のみんなから聞いた話を組み合わせたんだけど。そうだったのか。今いろんな島がこのトリオに注目しているのよ。ハルバネさん、この後みんなはどうなっちゃうの？このお話がどうなるのか、それはまだ誰にもわからないの。一番面白いお話って案外そういうお話かもね。